皆さんこんにちは。180日であなたの会社やお店の業績アップを実現する地域密着ビジネス専門コンサルタントの長谷川博之です。今日もよろしくお願いします。今日の動画ブログですが、町工場の娘というテーマでお届けいたします。皆さんはこちらの本をご存知でしょうか？はい、こちらですね。町工場の娘、これ諏訪孝子さんという方が書かれた本です。諏訪孝子さんをご存知でない方のためにちょっと説明をさせていただきます。諏訪さんはですね、ダイヤ製器というですね、東京都大田区にある製造業ですね、そちらの社長さんです。で、今から12、3年前になるんでしょうか、突然お父様が余命4日ということを宣告されて、2代目として会社を継いだわけです。全くですね、製造業のことがわからなかったというわけではありませんけども、普通のですね、主婦がいきなり2代目の後継者としてですね、社長になった。で、その後10年間ですね、自利品のこの会社を再生するまでの物語を書いたのがこちらの本になります。これですね、一気に読んでしまいました。そしてこれ帯見てみるとわかるんですけども、私が社長、自利品会社を再生した勇気と知恵と笑顔の物語っていうね、このようなですね、キャッチコピーが書いてあります。そしてこちらの諏訪孝子さんを、私が所属しております、新潟県中小企業家同友会の4月26日に行われる定時総会の記念講演にお呼びすることが決定いたしましたので、皆さんにご報告させていただきます。はい。ということで、詳しいことがね、わかりましたら、また、何かの折を見て紹介したいと思いますけども、日経ウーマンの、ウーマンオブザイヤーというね、この1年間で、各業界の中でですね、活躍した女性に挙げる、賞があるんですけども、そこの、2013ですね、ウーマンオブザイヤー2013でなんと大賞を取ったのがこの諏訪さんでございますのでですね、なかなか新潟で聞けるチャンスもないかと思いますので、ぜひ諏訪さんの話を聞きに来てはいかがでしょうかというですね、もう一般に先駆けて、皆様方に告知をさせていただきました。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。180日であなたの会社やお店の業績アップを実現する地域密着ビジネス専門コンサルタントの長谷川博之でした。